いやいや、そうだ。いや、15分ずつペアでやった方が分かりやすいですけど、
いや、そんなことないと思うんで。今20分でなんかこういうことになってるから。お城に出たらこういうふうに働きでこういうふうにやろうかなっていう。絶対いた方がいいです。で、先輩も伝えて、もう白旗だって言ったら、ああ、そうですか。はい、ここで。ああ、まあそうです。その方がいいかもですね。先輩はそうですね。わかりました。いや、いい。これ投げてる。中。センター
ボールを感覚に向かってはそうです。だから、